デビッド・アリス博士は1951年オハイオ州シンシナティで生まれました。双子の妹キャシーさんとはとても仲が良く、毎年夏の休暇には家族揃ってミシガンの湖へ出かけるのをとても楽しみにしていました。高校時代は科学と数学が得意だった博士、地元の高校を卒業後1969年シンシナティ大学工学部に入学します。選択科目として選んだ生物学を学ぶうちに発生学の魅力に取りつかれ、専攻を生物学に変更。そして1975年に大学卒業後、本格的に発生生物学に取り組むべくインディアナ大学大学院に進学。1978年に生物学の博士号を取得します。この頃博士は当時美術学生だったバーバラさんと出会い結婚します。彼女は文系で私は理系、正反対同士は引き合う、それが新鮮でいい。二人の関係を博士はこう語っています。博士号取得後、ロチェスター大学を経てバージニア大学を研究拠点とした博士は、主な研究対象を単細胞生物テトラヒメナに決め、その染色体機能の研究を開始します。テトラヒメナには大核と小核という2つの異なる細胞核があります。大核は細胞の生存に関わる代謝機能を司り、小核は細胞の生殖や遺伝情報の伝達機能を司っていますが、小核は普段は活動を停止しています。博士が注目していたのはテトラヒメナの大核にある染色体を構成するヒストンというタンパク質です。2メートルにも及ぶ DNA は細胞核の中で直径わずか10マイクロメートルのヒストンにおよそ2回巻きつき、ヌクレオソームという単位を形成します。このヌクレオソームの連続が螺旋状につながることによりクロマチンという構造が染色体の中で出来上がるのです。このヒストンと DNA の構造には一つの謎がありました。細胞活動に使われていない領域では DNA がヒストンに強く結びついています。ところがDNA 配列の情報が使われているときには DNA はヒストンから離れ緩くほどかれた状態になるのです。一体どんな物質が DNA とヒストンの結びつきを調節しているのか。博士の研究チームはテトラヒメナの大核のヒストンで起きている化学的変化が活動を停止している小核とどのように異なるかを調べ、この謎を解き明かすべく研究を続けました。そして1996年、長年の研究の末アリス博士はついにこの謎の秘密がヒストンアセチル化酵素にあることを発見します。細胞核内でヒストンアセチル化酵素が働く領域では遺伝情報が読み取られます。反対にこの酵素を抑制するヒストン脱アセチル化酵素が働く領域では遺伝情報の読み取りは制御されます。遺伝子の後天的な構造変化はこうしたヒストンの化学変化によるものだということを博士は世界で初めて明らかにしたのです。この発見に関する博士の研究論文が科学雑誌に発表されると世界中で大きな反響を呼びました。その後、染色体の機能に関する研究は急速に進展していきます。皮膚 T 細胞、リンパ腫などのがん細胞ではヒストンの化学変化のバランス異常も関与していることが判明。分子標的薬 HDIS などがん治療薬の開発にも貢献しています。こうした功績が高く評価され、2005年には米国科学アカデミー入りを果たし、その後数多くの賞を受賞します。多くの研究仲間たちと関わり切磋琢磨することこそが
科学する醍醐味だと考えるアリス博士。現在はロックフェラー大学の教授として後進の指導に当たりつつ、彼らからも大いに刺激を受けているといいます。そして長年にわたり博士の研究生活を支えてきたバーバラ夫人と3人のお子さんたち、初孫のハンナちゃんと過ごす穏やかな時間を大切にしながらも、アリス博士は未だ科学研究への情熱を燃やし続けています。研究は人が主体の仕事です。そして人は思いがけない発見をした時の興奮にも勝る研究の一番の醍醐味です。才能あふれるたくさんの学生や研究員、技術者たちと一緒に科学することは、研究者としての人生を深く豊かなものにしてくれます。私の考えでは、研究で成功を収める鍵は人と人とのコミュニケーションです。次の世代の研究者たちには、これがいかに重要であり報われるものであるかを忘れないでほしいと思います。